バックサイド50-50、バックサイド50-50もフロントサイドと一緒でアプローチを斜めに少し入ってあげてホーリーして乗ってあげるんだけど、サイドの 50-50 の時って背中側にレールがあってこう当たりそうなイメージがあって怖いと思うんですけど、多分それは入る場所が近くを見すぎてて、ここで入ろうとするよりも自分が入ろうとしているところよりも一歩前で入るようなイメージにすると多分怖くない。乗せ方とかはフロントサイドの逆板でって感じで少し斜めに当ててからはめてあげるとぴったりはまります。その後はもうレールのアウト見てまっすぐ行くだけです。